Hey, good morning, everybody. We're going to get started soon. Thank you very much for joining us. 今日はありがとうございます。ご参加していただいて、そろそろ、イベントを始めさせていただきたいと思います。初めにちょっと英語でいきます。My name is Kaoru Utada, Director of Programs and Partnerships at the U.S.-Japan Council that implements the TOMODACHI Initiative. I wanted to thank you all for joining us today. For our TOMODACHI Industry Insights Revisited, COVID-era talks on the education industry. Today's event will be done in both English and Japanese with simultaneous translations. Please select your preferred language by clicking on the globe icon at the bottom of your screen. 日本語でも行きます。米日カウンシルの宇多田カオルと申します。今日はご参加していただき本当にありがとうございます。このイベントは英語と日本語両方で行われますが、同時通訳を導入しておりますので、ご安心ください。画面の右下の方に地球儀のアイコンがあると思うんですけれど、それで、聞きたい言語をお選びください。はい、皆さん、言語をお選びになられましたでしょうか。はい、では英語で行かせていただきます。I hope everyone has been able to choose their language. I'm going to continue in English.in English. Here's the agenda for today. We'll be having an opportunity for Q&A at the end, as you can see. So please put any questions you might have in the Q&A section at the bottom that you might see. I also wanted to thank those who have registered early. We were able to submit your questions to the panelists. So as much as time allows, they will be incorporating it into the discussion as much as possible.All right, now let's get started. Our lives have been affected in so many ways by this coronavirus pandemic. But today we will address the question, how has the education industry in particular changed? And how can we support the next generation in this new reality? We have a panel of experienced, knowledgeable, and passionate experts today. We heard from these four amazing individuals at the TOMODACHI Generation Summit.In September of 2019, before the pandemic began. They spoke about the education industry in Japan from a local, federal, entrepreneurial, and technological perspective, and was a real highlight of the day. We now bring them back together for a virtual conversation on the new and current challenges and opportunities that COVID-19 has presented.We also have a special guest from the U.S. Embassy in Tokyo today, Grace Choi, who will be making opening remarks. But before then, I'd like to turn it over to, before I turn it over to her, I'd first like to introduce our very own U.S.-Japan Council President and CEO, Suzanne Basala, to make welcome remarks. Thank you so much, Kaoru. And thank you everybody who's here on your weekend, whether it's Saturday evening, Saturday afternoon, or Sunday morning for you. It's really great that you're here for this very important topic, which is education, which really is about the future. And I wanted to mention in that context, there's this, one of our audience members is a very special person to U.S.-Japan Council, and that's Toshizo Watanabe, who's joining us today.Now, Mr. Watanabe, in his own, as a young man in Japan, had an opportunity to study abroad in the United States. And it really was a transformative experience for him, so much so it inspired him to come back and create opportunities after he was successful for other young people to have the opportunity to study abroad. And the U.S.-Japan Council is so fortunate to have the Toshizo Watanabe Study Abroad Scholarship Program.And since 2016, he has funded over 100 students between the United States and Japan to study in each other's countries. What's extremely impressive about that is that almost half of the students came from single parent families and almost a third are first generation. So these are people who really got to study abroad because of this scholarship.And what I think is really special, I mean, that shows his commitment to the future and the next generation.And then, you know, truly it's a credit to him that he's interested to continue to learn about the future. But what I also see, it's a huge sign of respect for you all,
because what he's saying, and a lot of us are saying, is we want to hear your voices. We want to hear from you, the next generation, what's going on in the education industry. So let's get to that. I'm looking forward to the conversation. And first, I'd like to introduce our next speaker, and that is Grace Choi, who's from the U.S. Embassy. She's the Education and Exchanges Officer. I looked at her biography. I was so impressed. Sorry, I have sunlight right on my face. Sorry. So impressed by her service, right? So she's been a high school teacher. She worked for the Peace Corps, and she's been a diplomat serving our United States overseas in Kuwait, Pakistan, South Korea, and now in Japan. And really interestingly to me, she has a lot of education, including studying abroad and getting a degree in Korea, which is very impressive. So I'd like to turn it over to you, Grace, and look forward to your remarks. Thanks. Thanks, Suzanne, and good morning, everyone. Thank you for joining us today. As mentioned, my name is Grace Choi, and I'm an American diplomat currently serving at the U.S. Embassy in Tokyo, with much of my work focused on education and exchanges. It is a pleasure to be with you here today. I wanted to take some time this morning to share some thoughts with you about the current state of education in this COVID-19 world we live in, especially for international students wanting to study in the United States. As you may know, there are over 1 million international students at over 4,000 higher education institutions in the United States. So this is colleges, universities, vocational schools. International students contribute in so many different ways, intellectually, culturally, economically. And among these, I see the true value of international academic exchange in intellectual and cultural exchange. International students study alongside their American classmates, and together, they gain an understanding and appreciation for each other, as well as each other's values and beliefs. These shared experiences remain with both international students and Americans throughout their lives. I truly believe that today's international exchange students are tomorrow's global leaders, and that building bridges today will result in enhanced business and trade, science and innovation, and arts and culture, as well as diplomacy for the United States and our relationships around the world. That said, the COVID-19 pandemic has really turned the world upside down and has resulted in unprecedented circumstances for everyone. Schools quickly moved to conduct classes online, college sports conferences have decided to postpone seasons, and students have had to make some tough decisions, some at great cost. Faculty are also having to make adjustments quickly, moving their curriculum to an online platform with little guidance or training, deciding what labs and research would continue and which would be postponed, and finding ways to engage with their students as they had prior to the pandemic. This has truly been a struggle for all of us, but we should never discount the resilience of the higher education community. In the United States, we believe that schools are special places, places where asking questions is encouraged, curiosity is fostered, and the exchange of knowledge and ideas is rewarded. American higher education institutions in particular are working hard to find ways to maintain these values and ideals, even in the midst of this public health crisis, and to include the great contributions of international students. While the economic exchange method may seem atypical for now, it won't always be like this. I believe the higher education community will emerge with innovative ideas that will enhance intellectual and cultural exchange. A quick comment for those of you who anticipate studying in the United States this fall. I know you may have many questions and you may be anxious about what's to come, about your visa, about the current COVID situation in the United States, and so on. I want to assure you that students are a high priority for the embassy to include student visas. We are making every effort to assist student visa applicants in a timely fashion while keeping our staff and customers safe. I also encourage you to reach out to your schools. Schools are working hard to support their international students, regardless of whether this is your first semester or you're continuing your education. The Education USA office at the U.S. Embassy is also ready to help. Education USA is your official source on U.S. higher education and is dedicated to offering accurate, comprehensive, and current information about studying at accredited post-secondary institutions in the United States. Throughout Japan, we have Education USA advisors who are excited to meet with you
and provide information on your study abroad options, opportunities to finance your studies, completing your application, applying for your student visa, and of course, preparing for your departure. In fact, this coming week, the Embassy is hosting Education USA Week. It's a week of seminars, workshops, and even a small community college virtual fair to help you achieve your dream of studying in the United States. For more information about Education USA as well as Education USA Week, please find us at AmericanCenterJapan.com. We look forward to meeting with you. And so, whether the fall semester on US campuses is largely conducted online, or whether students are able to return to classrooms, labs, and dormitories, we continue to encourage students to opt for an international education and one at US institutions. We know that a real life experience in a US classroom is ideal. That said, a US higher education's academic quality, rigor, and values, including critical thinking and academic freedom, will be fully maintained through its virtual offerings as well. Most importantly, we are confident that academic exchange at American higher education institutions will provide life-changing experiences and opportunities. Thank you. Thank you so much, Grace. We are so appreciative of all of the support and friendship that you and also the US Embassy in Tokyo have really shown us, along with all the consulates across Japan. All of you and the amazing staff there are just always so supportive of our Tomodachi alumni and of the next generation of movers and shakers who will undoubtedly change the world. Thank you. Next, I'd like to introduce our four amazing panelists. They shared their experiences and expertise last September at the Tomodachi Summit to address the challenges and opportunities we see in the education industry in Japan. And now they've come together again to revisit this conversation with us on COVID and how it has become a big part of the picture. So from right to left, we have Yasutomo Sanui, director at Life is Tech that teaches programming to elementary, middle, and high school students. We have Tomoko Nishikawa, who is the PR leader of the Tobitate Study Abroad Initiative from the Ministry of Education, Culture, Sports, Science, and Technology. We have Noriko Kadonome, who is their program manager at Do It Japan from the University of Tokyo. And last but not least, Sara Arao, our lovely moderator. She is a JSL teacher at Chatan Municipal Kitahama Elementary School in Okinawa. She also volunteers her time to the Tomodachi community as a regional mentor of the Okinawa region. So today she'll be sharing her experiences while moderating this amazing panel. Now, without further ado, I will pass it on to Sara Arao to lead our panel. Sara? はい、カオルさんありがとうございました。改めまして皆さんおはようございます。本日モデレーターを務めさせていただきます。友達ライズプログラム沖縄地域メンターを務めさせていただいております。アラオセイラと申します。よろしくお願いいたします。実はですね、今回のディスカッションに参加してくださっているパネリストの皆さんとは去年の友達サミットのパネルディスカッションにて共に教育について熱く語り合ったメンバーでございます。私自身パネリストの皆様から多くの学び、そしてインスピレーションをいただきました。この同じメンバーと、またコロナウイルスの影響による日本教育についてぜひ話し合い、現場の声を届けたいという強い気持ちが本日ございます。そのリユニオンとしてパネリストの皆さんにご協力いただいております。本日ありがとうございます。そして貴重な機会を提供してくださった米日カウンシルの皆様にも感謝申し上げます。それでは早速ですが、今回のウェビナー、コロナウイルスの影響による日本教育というテーマなのですが、限られた時間になっております。大きなテーマの中ですね、先ほどのポールにもありました日本教育の現状、変化、今後の3つの観点にフォーカスを当てて、その中で学校現場のコロナ対策、そして児童生徒、学生の声、指導者、そして組織機関との連携、教育の質という目線立場からディスカッションを進行させていただきたいなと思っております。そしてまた参加者の皆様からの質問にできる限り対応して、パネリストの皆さんの現場の声を届けていきたいなと思っております。はい、スライドの方お願いいたします。それでは早速ですね、まずはじめに、パネリストの皆様から各フィールドでの現状をお聞きしたいと思います。コロナウイルスの拡大感染が始まってから、
現在での各フィールドで取り組んでおります、現状、そして一番の変化とは何かということをまずお聞きしたいなと思っております。まずはじめに、グローバル人材育成教育を行っております西川様にまずお聞きしたいと思います。西川さん、よろしくお願いします。現在の、飛び立て留学ジャパンでの取り組みの方、また変化ですね、お聞きできたらなと思っております。いかがですか？はい、皆さんこんにちはというかおはようございますですね。はい、西川と申します。よろしくお願いします。飛び立て留学ジャパンは2013年から2020年というまさに今年、一つの区切りというところで留学を倍増させようということでやってまいりましたが、まさか2020年になった途端、はい、このようなことになるとはちょっと思っていませんでした。私どもで主な取り組みとしてやっている奨学金制度の方は採用プロセスを中止、いたしましたし、すでに採択されていて4月から飛び立つ予定だった大学生が500人以上おりましたが、すべて足止めを、されている状況でございます。ただそれに対してですね、とにかく最善のこう策を取りたいということで、出発期間をですね2021年3月まで延長し、さらにそれを1年延ばしということで、来年再来年とかでも出発できるように、その奨学金のその期限を延ばしたりですとか、あとは、要件もですね、例えば国を変更したりとか、何でしょう、内容を変更したりとかして何とかしていける方法っていうのを探るというような、方法を取ったりですとか、準備期間だというふうに捉えて留学の準備のために役立つ情報を提供するような動きをしたりとか、そういうことをして過ごしています、はい、実際にウェブサイトにも掲載されていたんですけども、その準備期間として、この先輩留学生のメッセージや今できる環境だからこそ取り組まないといけないことをウェブサイトに掲載したんですけども、やっぱり学生からの、はい、反応というか、はい、そういったアクションは大きかったですか？そうですね、やっぱりもうこうなったら前向きに取られるしかないっていうことで、先輩留学生ですとか、先輩留学生や著名人の方では、福原愛さんやケミオさんに応援メッセージを無償で頂戴しまして、それの再生回数が20万回を本当に 1,2 週間で超えるような反響がありましたので、思いというか共有できたんじゃないかなとは思います。ありがとうございます。それではライフイズテックのサネイさんにもお聞きしたいと思います。現状の取り組みですね、あとは変化いかがですか？はい、ご紹介ありがとうございます。中学生高校生向けの、プログラミング教育、IT の教育をしておりますライフイズテックのサネイと申します。皆さんよろしくお願いいたします。ライフテックはですね、もともとこのコロナが、始まる前、 COVID の前はですね、大体春休みや夏休みにこう集合型でイベントとしてですね、中高生が、そういったプログラミングとか、あと映像のスキルとか、そういったことを学ぶ、キャンプというのをやっていて、これまで累計でそういった集合型のキャンプとかだけでも、4万6000人ぐらいが、もうすでに参加をしてくれていました。ただこの COVID ですね、起きてからというところでやっぱり大きな変化が、ありました。我々そのいわゆるそういった個人向けの習い事的なものと、もう一つ法人向け、つまり学校に教材をご提供したりというビジネスありますので、それぞれについてのちょっと変化を分けてお話ししようと思いますけども、まず B2C 対個人向けについては、やはり対面でやるってことがやはり会場の関係で難しくなったりとか、あと保護者の方の意識もやっぱりその集まることに対して、なるべく避けたいというふうな思いがありますので、集合型のそういったサマーキャンプは非常に小さく今年の夏は開催をしていまして、ものすごくニーズは下がってますと。ただ一方でオンラインで開催をするオンラインキャンプの方をですね、今までやったことなかったんですけど、そちらの方にも数百人単位で参加者がいたりということで、そういったオンラインで参加することに対して、積極的な中高生や保護者っていうのが増えたのかなっていうのがあります。他にもディズニーと一緒にやっているテクノロジーや魔法学校という、自習型の教材についても、これまで以上にですね、ぐっとやっぱり学んでいる方、利用されている方が増えたというところも、まず個人向けの大きな変化かなというところです。
でもう一点、学校にその、ご提供するプログラミング教材というところですが、やっぱそちらについてもですね、COVID の前はやっぱりオンラインで学ぶってことにあまり馴染みがなかったりとか、まあ、あとはそもそもパソコンとかネットワークが揃ってなかったってところがあるんですが、COVID の話プラス、あとはそういったギガスクール構想というパソコン一人一台構想も、今日本の学校では一気に進んだこともあって、もう本当に3月以降、いわゆる今年度ですね、入ってからはオンライン教材に対してのお問い合わせとか、それを実際、使ってみた、そういった学校が増えてきたというところで、対学校、対教育委員会についても、オンライン教材に対して積極的になったり、あとそもそもオンラインでこういった打ち合わせをすることが当たり前になったというところは、まあ、大きな変化だったかなというふうに思います。はい、一旦そんな変化を今感じております。はい、サニーさんありがとうございました。続きまして、門野さんにその現状、そして、変化ですねの取り組みなどを具体的にお聞きしたいと思っているんですけども、ルイットジャパンではリーダーシップ育成教育にフォーカスを当てていると思うんですけれども、いかがですか門野さん。はい、こんにちは、門野と申します。よろしくお願いします。私は Do It Japan というプログラムを東京大学とともに行っています。 Do It は児童生徒学生向けたリーダーシップ養成プログラムです。メインの参加者は障害のある生徒です。社会、特に学習場面において特別支援のニーズは高いんですけれども、彼らの学びや社会進出の幅とか選択肢は限られています。だけど私たちは2つのことを提供しています。1つは多様な価値観に触れること、もう1つは人的支援に限らず身の回りにあるテクノロジー、パソコンなどですを使って環境調整を図ることです。障害のある学生たちがオンラインになったことで教室移動とかノートテイクをパソコンで行うなど学びやすくなった人もいます。一方で同時に実際に会う熱ですとか、やっぱり肌感覚などを失ったことは間違いありません。障害は環境と自分の身体の状態の折り合いで不具合が続くということを言い指します。ですが、障害がなくなるということはやはりたとえオンラインでもたとえ現実でもやはりどの人でもなくなることはないということは私たちは分かりました。だけど活動のテクノロジーを活用することで、あと人と交流することでを忘れなければ、私たちが求める機会提供、そして学びの本質を止めることはないと私は考えています。詳しくはまた後ほどお話ししたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、門野さんありがとうございました。たくさんのご質問などがいろいろございますので、もうどんどんダイレクトにストレートに質問を投げかけたいなと思っております。先ほどのですね、参加者の投票にもありました、一番大きく疑問に上がっているトピックなんですけども、現在のオンライン授業についてちょっと話を進めていきたいなと思っております。私の現在の勤務しております小学校でもですね、ICT の活用といいまして、電子黒板やタブレット、そして PC の、使用はしてるんですけれども、実際に現場でのオンライン授業はなかなか進んでいないということがちょっと現状でありまして、実際に先ほどサヌイさんからもありましたライフテックでもオンライン授業もすでに前からこのコロナの前からですね行っているかと思うんですけれども、このオンライン授業に関してサヌイさんいかがですか。そうですね、オンラインの授業についてはもともとやってたところもあるんですが、大規模にちゃんとやり始めたのは実はCOVID が始まってからというか、つまり今年の3月以降ですねになります。なのでうちのスタッフにしても参加者にしても、急にオンラインに、変更になったっていうところがあるわけなんですが、うちの場合唯一あるとするとですね、学校の生徒さんと違ってこれまでもオンラインでやり取りはあったっていうことなんですね。つまりどういうことかというと、保護者とメールでやり取りをしていますし、あと Facebook グループで作ったものを公開し合ったりコメントし合ったりってことをしていましたので、そういったことが、いわゆる連絡がまず取れる状態がベースにあったってところは大きいと思ってます。そうするとその連絡が取れる中で、じゃあ機材ありますかとかオンライン参加できますかってこととか、もし問題あった場合には事前に接続確認をしたりってことができましたの で、あとはやっぱりうちはプログラミングをやるスクールだったりすることもあって、パソコンをそもそも持っている子たちが、多かった、要はそういったオンラインの環境が揃いやすかったっていうところは、そういった変更が早くいったところの要因だと思います。逆に言えば
その学校とかですね、一般の場所でやる場合には、まずやっぱりそういったつながりですね、をオンラインで取れる状態がまず作られること、その上で、インターネットとデバイスがあることで、ようやくそこからスタートするっていうところがありますんで、その下の2段階をしっかりと整えることが、やっぱり一般の公立学校とか教育委員会ではなかなか難しくなっているんだっていうことも今感じています。ありがとうございます。そうですよね。ICT のこの環境、インターネットの環境が整っていないとまず始まらないということが本当に今の学校教育の現状になっているかなと思います。門野目さんもいかがですか？このオンライン授業に関してですね、またこの授業をオンラインで行うことで、またこの教育とか授業のこの質、クオリティがどうなるのかっていうこともまた注目されると思うんですけれども、それに関して門野目さんいかがですか？はい、角野目です。ありがとうございます。私たちも Do It Japan というプログラムはサマーキャンプと呼ばれる1週間の大学に通学して一人暮らしを体験する障害のある学生たちと障害のない学生たちと暮らすプログラムがあったんですが、それが今年完全にオンライン化しました。それまでにはたくさんの準備が参加者と、そして開催者にはありました。まずは先ほど三井さんがお話しくださったベーシックなところ、土台ですね、パソコンがあるか、インターネットがあるかなのです。そこにの提供についていろいろな応援をしてくださる方が声をかけていただいて、ネットの配信ですとかパソコンの対応というところがあって、プログラム実施することができたのがまず一つです。なのでまず一つとしての課題はそこがあるかないかというところはありました。でオンライン化についての内容については、正直なところ、先ほど申し上げた熱ですとか感覚とか時間配分というところ、体力についてはだいぶ大きな変化と失われたものはありましたが、話し合う、ディスカッションをする、自分の意見を言うというところには、学びの本質ですね、ところには変わりはないと私たちは確認しました。アンケートを取っていても、自分たちが考える時間が増えた、人との話をするときに対面で話すことへの恐怖感がなくなったというところも、意見として上がっています。面白いなと思ったところは、自分の障害が下半身から下にある場合は全く見えないので、自分自身の姿と形を見て話をしてくれる人がいたというところは興味深いと思いました。インターネットなどの、環境については大きな問題がまだまだこれからあると思っていますが、やり方は違っていたとしても、話し合う、そして何を自分がしたいのかというのを考えるということには何も変わりはないと私は考えています。以上です。ありがとうございます。そうですね、現在のこの学校教育でも、この不登校の児童の子たちが、オンライン授業によって参加することができたという声も実は上がっておりまして、そこにはやっぱりメリット、デメリットがやっぱりあるかなと本当に私も思います。で、この、長期の、休校によって、この日本の教育の学びが止まったという形で表現がされていることがあると思うんですけれども、文部科学省の方からでもですね、この学びの保障であったり、学びの継続ということで給付金などがいろいろ出ていると思うんですけれども、この組織、機関との連携ともさらに重要になってくるのではないかなと思っています。それに関して、この連携に関してですね、各地域の教育委員会、また自治体との取り組みなどいろいろ行われていると思うんですけれども、それに関して西川さんにお聞きしたいと思います。いかがでしょうか。はい、ですね、専門外ではあるんですけれどもね、留学とはちょっと違うので、はために見ているところからの、コメントをすると、やはりこのコロナの影響で、課題が明るみに出たのと、またいいところですね。で、同時に、やはり、ダイレクトに文部科学省がオープンに教育委員会に対しての、指導、お願い事とかを、今までは密室だったかもしれないですけど、密室というかクローズドだったと思うんですけど、それをオープンの場 YouTube とかでですね、やったことによって、あ、文部科学省はこういう考え方だったんだ実はっていうことが、みんなにも分かってもらいやすいようなシーンっていうのは増えたんじゃないかなと思って、私はそれがすごくいいことだなというふうに思っています。特に印象的だったのが、ICT に関しての担当課長が YouTube で教育委員会に対して、隣の教室がやってないからやらなくていいとか、隣の学校がやってないから私たちもやらない方がいいとか、そういう、やらない理由を探すんじゃなくて、足並み全部揃ってなくてもいいから、やれることからやってほしいっていうことを明言したんですね。
今まではなんか文科省がなんかいろいろ止めてるとかそういうメディアでの報道なんかもあって、まあ、文科省の担当者とかがこうなんか頭を抱えてたというかこんなこと言ってないのになんでこんなこと書かれてるのっていうようなことがいっぱいあったんです。でそれをダイレクトなコミュニケーションをせざるを得ないようなそのことになったことによってですね、なんですか、副次的効果としてオープンなコミュニケーションがしやすくなったというのはあるかなと思います。同時にそのことなかれ主義じゃないですけどあまりこう新しいことに取り組みたくない方が誰なのかっていうのもすごく分かりやすく取り組んだところ取り組んでないところの差っていうのもすごく明確に見えたっていう意味では、まあ、今後のかなり大幅な改善に期待はできるんじゃないかなと思っています。ありがとうございます。このそうですよね、日本の教育っていうのはアダプト性がなんかやっぱりなかなか見れていないというかこのアイソレーテッド独立した日本教育って本当に言われているのかなと私も思っていまして今こそが逆にですねチャンスにつながる新しい教育に何かチャレンジする挑戦するっていうチャンスにつながっているのかもしれないですよね、うん、そのためにはやっぱり組織機関との連携情報の教育情報の共有っていうのは本当に現場にいる私からしてもすごい大切だな重要性だなと本当に感じます。すみません西川さんと話が行ったり来たりしてしまうんですけれどもこのオンライン授業に関してですねこの留学プログラムでこのオンライン留学プログラムっていうのも今ちょっと注目されているかと思うんですけれども、はい、そのオンライン留学プログラムについて何かコメントございますでしょうか、うん、はい、そうですね、まずは飛び立って留学ジャパンの日本代表プログラムとしては途中帰国を余儀なくされた方が数百人いたわけなんですね。3月、2月とか 3月です。で、その方々に対してはオンラインでも留学の継続を奨学金の対象としています。皆さんまあ、アメリカとかで学んでいる方なんかはものすごい昼夜逆転しつつも現地の学生とディスカッションしたりっていうのを全部オンラインでやって学んでいるという現状でございます。でさらにですね、飛び立てずにいた12期生に関しても、まあ、つい先日ではあるんですけれども、最終的に行けるようになったら行くっていうのを前提にオンラインで留学を開始することに対して許可というかOK にするみたいな方向を、出したところでもうこうな今のこのコロナウィズコロナ時代としてはやっぱりオンライン留学と、リアル留学をこうなんでしょうね状況に応じて柔軟にハイブリッドしていくというのがやっぱり必要なんじゃないかとい こう方針ではあります。ただ、非常に文部科学省という立場は何でしょうね、なんていうね、こう方向性を示したときにこ うまくこう趣旨を理解して活用いただける方もいればなんかこう変な話こ うまく使われてしまうみたいなところもあるのでその文科省がこうやって言ってたからもう全部オンラインでいいじゃんみたいな感じでそのなってしまっても困るみたいなところもありまして非常に慎重に全般的にオンライン留学をその例えば高校留学の、単位として認めるのかとかはまだ方向性を示していないですし今検討中といったような状況でまだ一部対応としてオンライン留学は、ありますけれども文科省としてこのオンライン留学をどう取り扱うについての、明確な姿勢というか方針は決めきれていないところもあります。個別の学校からはすごく進んでいるところは海外の学校とどんどんつないでオンラインで子どもたちとの交流とかをしたりフィールドワークをこうするようなことも取り組みがなされているなというふうに思っております。はい、はい、ありがとうございます。本当に学生の方々は本当に毎日ですね不安で戸惑いが本当に多い中組織ができる限りのこと今できることを取り組むことで、うん、すごい安心につながるんじゃないかなと本当に思います。この学生とかこの指導者の声という形で、次は門野目さんからちょっと学生の声についてですねちょっとお聞きしたいなと思うんですけれども実際のこの学生が今このコロナウイルスの日本の影響による日本教育について本当に大きな変化があると思うんですけれどもその学生の声に関してですね何かコメントございますでしょうか。はい、門野目です。ありがとうございます。
たくさんの学生なので一概には言えないというところはまず最初にお伝えします。私が聞いたところでは、まず学習にしても先ほどサラさんがおっしゃった通り、登校するしないで学校に行ける行けない子たちが変わったというところは一つあります。次にですが、学校での間ですね、学校同士での学びの質、先生の質というので教育の中で学ばれていることが変わっていくというところは一つあります。その中で宿題で取り戻そう、夏休みの時間で取り戻そうという形で、これまでと同じようにというふうに考えている先生たちも多いです。それも否定はしませんが、どうしたらいいんだろうかというふうに混乱をしているところは、保護者も子どもも先生も変わらないというところで、誰もかが加害者、誰かが被害者というわけではないということは考えました。だからこそなんですね、どうしたらいいのかというところを考えられるというところが、多分リーダーシップを発揮できる場所になると思っています。ある先生が、例えば校長先生の判断で動かなければいけないということが多いと思いますが、その時に私はこういうのができるけれどもどうだろうかという声を出すことで、たとえ否定されたとしても何かアクションしたことに間違いはないし、この姿は子どもたち、保護者につながると思います。同じように子どもたちに対しても、自分がこうしたい、こうなったらできるんじゃないかということを言うことができたら、それがとてもリーダーシップを発揮したということで、自分自身の学びについて考えることができた、学習することができた、教わることだけではない活動ができたというところでは、とても大きなアクションにつながると思うので、それを受け入れられるような学習環境というのを提供できたらいいなと、学生どもと一緒に話をしております。まず以上です。ありがとうございます。本当にこの声を今上げることで、そしてその声をどう受け入れるのか、その組織とかその状況がすごい大切になってきますよね。そして今のこの私の現場、小学校での現状なんですけども、やっぱり宿題とかその長期の休みによる学習の遅れをどうにか取り戻そうと、本当に放課後の子どもたちの授業のケアであったり、そしてできる限りウェブサイトで宿題やこの教材を共有して、子どもたちにどうにか学習を進めていけるような対策を行ってるんですけれども、やっぱなかなかやっぱこの家庭 の, 状況環境によってその差が縮まらないっていうのもすごい課題になってるのかなと本当に思います。先生方本当に毎日ですね、学校の消毒であったり手洗いうがい体温温度のチェックなど毎日できる限りのことを本当行ってるんですけども、やっぱり学校側だけではやっぱ限りがある、やっぱり家庭と地域とまた組織と連携していくことがすごい大切なのかなって本当に心から思います。次にですね、次サヌイさんにお聞きしたいんですけれども、このオンライン授業になってからまた学生のすごい声もすごい上がってるんですけれども、学生の戸惑いとかともあるんですけども、やっぱ指導者の方々もすごい戸惑いがあると思うんですね。なのでまた指導者の指導という形で、その指導者がどう今後対応していけばいいのかということに関して、ちょっと質問を投げかけたいなと思ってるんですけれども、サヌイさんいかがですか？ありがとうございます。実は指導者でいうとですね、我々ライセックの場合には中高生に教えるそのスタッフ、大学生のメンターを、毎年200人ぐらい、この大体3月から、6月ぐらいの時期に育てるんですけど、お察しの通り今年はそれが集合型ですやることができなかったので、基本的にはオンラインで開催をしてました。でただオンラインでやってみて見てきた事実としては、例年よりも、技術の習得のレベルが高かったっていうふうな結果がちょっと出てきていて、でどういうことかっていうと、そのオンラインだからそういった教員要請ができないとかってことではなくて、オンラインだからこう密にこう寄り添ってワンオンワンをやる時間が長くなったりとか、あとは制作にぐーっと集中する時間を長く取ったりとか、あとは例えばオンラインなので、昔はそのリアルで集まるしかないってみんな頭がなってたんで、集まるとしても例えば2週間に1回ぐらいだよねってなったのが、オンラインだと例えばなんか平日家帰った後8時からちょっと1時間みんなで集まって開発しようよみたいなことが集まりやすくなったりってことで、実はそのオンラインになったことによるプラスの効果っていうものも結構起きたっていうのは、これまずライフセックの中の話です。でそういうことも含めてですね、やっぱりその構造が変わったってことを教育に関わる人たちは認識をした方がいいのかなっていうふうに思っていて、つまり
あの IT 化だったりとか、あとやっぱり元々のやり方でなかなかできなくなったっていう時に、その教育というその授業のやり方も、変わってくると、まあ会場に集まれる人だけにやるのではなくて、じゃあオンラインできるんだったらこの内容を一気に一度に1000人とか世界中の人に届けることできないかっていうふうになった瞬間に、あの教育のビジネスの構図がガラッとやっぱり変わったりっていうことも、しますし、あと教員の役割っていうのも、あの直接は教えることできないと、それこそなんかエルテック教材、中心に、自習が中心になるっていうことであれば、教員の役割って自分で学ぶその子どもたちを育てることとか、自分で学べる子どもたちの環境を整えることに、移ったりとか、あとじゃあ学校に集まるときっていうのはそういったあの自動化のドリル教材でできていない、その探究的な学びをファシリテーションするってところにむしろ教師は専門性を持っていかなきゃいけないとかってなってくるので、その本当に何ですかね、ゲームのルールが変わってる、その中で、教育事業者であったりとか、教員、教える側っていうのがやっぱりその変化していかなきゃいけないタイミングになってるなというふうに感じてます。はい、サミーさんありがとうございます。すいません、もうそろそろ、次の、参加者からの質疑応答に移っていきたいと思います。すごい時間が限られていまして、本当にたくさんの質問もございまして、これから、参加者による、質疑応答タイムに、移りたいと思います。参加者の皆さん、下の、アイコンのところにですね Q&A のセクションがあるかと思いますので、質問などございましたら、こちらの方に記入をお願いいたします。それまでですね、事前に、参加者から、質疑応答がありました、その質問について、パネリストの皆さんに、投げかけたいなと、トピックの方を投げかけたいなと思っております。それではですね、まず最初の質問です。今後の、もう早速なんですけれども、今後のシステムの変化予想なんですけれども、日本教育の、今後の、取り組み、今後のシステム変化予想について、コメントをしていただきたいなと思います。西川さんの方からお聞きしてもよろしいでしょうか。日本の教育のなんか仕組み的な部分がどういうふうに変わるかっていうところですよね。はいはい、本当に今までお話ししてたあれ中にもあるんですけど、かなり変化への対応の、レベル感っていうのが、一部の学校と特に都心とかのと、地方でかなり違うなとは思っているんです。なので本当にドラスティックにそういったさっき佐野井さんが言ってくださったようなゲームチェンジをなんかできるところとできないところとかはありそうだなっていう、こうでも変えていかなきゃいけないなっていうのはある前提として、やっぱり一人一台パソコンが通じ、インターネットに通じてるパソコンが一人一台ある状況っていうのを今数千億円 の予算で完備しようというふうにちょうどコロナ前ぐらいからやっていて、まあ、急ピッチにですねさらに予算を追加投入してですねやっているので、そこを前提に なるっていうのはもう非常に大きいと思います。今までは全然そんなもう、スマホは学校に持ってきちゃいけませんとか、もうなんかインターネット、学校にあるインターネットはなんか1台だけ鍵のかかった部屋にインターネットつながるみたいな感じだったのが、全部のそうじゃなくなった時にやっぱりこう情報の、なんていう伝達の仕方、今までファックスとかわかるんですよね、だったものが全部インターネットでとかっていう風になったりとかですね、まあ、そういう変化がやっぱり大きくなるんじゃないかなと思います。なのでそれが実現できたら、いわゆる反転学習のような、まあ、事前に講義は教え方のうまい先生の講義を事前に見ておいて、授業でやるのはディスカッションみたいな、そういうこう探究型の学習がしやすい環境が整うというふうにも言えると思いますので、そういうなんかこう反転学習と探究学習みたいなところの進展っていうのが、まあ、大きな変化になってくるんじゃないかなと思います。そうですね、文部科学省の方でも今ギガスクールで学校における一人一台の ICT 端末ということで取り組みがされていると思うんですけれども、私 の学校の方ではなかなかやっぱ子どもたちまで ICT 端末が行き届いてはいないんですけれども、本当にステップバイステップでやることで、またそうですね、この
新思学習指導料におけるこの生きる力っていうのにも つながるこのやっぱ一方通行 の授業がやっぱ多かったのでそのディスカッションにつながる子どもたち の表現力が高まるディスカッションの内容も進められていけるかもしれないですね、うん続いての質問なんですけれども、このオンライン授業になってから、子どもたちへの心のケアなど、まあ、コミュニケーション作りっていうのがやっぱ保護者や地域の方々からやっぱり不満に思われている方々が多いということで私もお聞きしているんですけれども私の小学校の方ではですねマインドフルネス実習といいまして、子どもたちが、何か不安や、問題を抱えている子どもたちがいましたら SSW スクールソーシャルワーカー の指導員がいらっしゃいますのでその人たちを含めて、まあ、コロナの、影響に影響で子どもがとても不安になっている子どもたちがいたらその指導員を通して解決するっていう方法も取り組んでいるんですけれどもこの子どもたちの心のケアであったり保護者のケアそしてコミュニケーション作りについて門野目さんにお聞きしたいなと思うんですけれどもいかがですか？はい、門野目です。ありがとうございます。心のケアっていうのは大きなところで難しいところではあると思いますが機会提供というところで私はお話をしたいと思います。まずオンラインで実際には会えないですが今皆さんと同じようにたとえ国が違ったとしても今オンラインでつながって話をすることができています。今そのような状態が当たり前かのように行われていたものが今オンラインになって見えなくなっていたものが見えるようになってきたということで私たちは視覚化と呼んでいるんですけれどもつながる視覚化をやってみようというところでオンラインで話をしたりですとか先ほどサヌイさんがお話ししたようにワンオンワンで話をしたりする時間が増えたりというところは教育ですね、むしろ質が上がってるんではないかと思うところもあります。ただしやってる方は目がしょぼしょぼして疲れているというところもあると思います。でも一つ私の中で課題だなと思っているのは情報のアクセシビリティについてです。例えば今参加している方々で聴覚に障害がある方はテキストで話を聞かないと、情報にアクセスすることができず会話に入ることができないと思います。今ここで日本語通訳、英語通訳が入っていて言語が理解することが難しい方にはアクセスがありますが今そのような状況があった場合聴覚に障害があった場合はどのように参加をしているのかどんなアナウンスがあるのかなど、コミュニケーションをする前の準備ですとか相手への配慮そしてそれが心のケアにつながると私は考えています。まず以上です。はい、ありがとうございます。実際に参加者からの Q&A がございますので、こちらの方も質問させていただきます。オンライン教育において指導者が心がけるべきことや身につけるべき力は何かということなんですけれども先ほどの指導者の指導ということでサネイさんにもお聞きしたんですけれどももう一度サネイさんに具体的に何か具体的な 対処法であったり 対策法であったり何かありましたらこちらの方の質問のご回答よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。ひょっとするとその上 の佐藤さんという方からいただいている長考的な講義が多くなってしまうのでどうフォローすればいいかという質問と関わるお二人セットでお答えできる部分かなというふうに僕は思ってるんですけど、私自身も実は今年長野県の学校向けにですねオンラインで授業をしたりってこともしていますと。で、学校の先生でありあと特にやっぱりその中で価値を出していかないといけない、僕らオンラインの教育事業者が何を気をつけるべきかって話なんですがそれが僕ら LX、そのラーニングエキスペリエンスだと考えています。つまり、リアルの時はそこまで多分皆さん意識してないというか、今まで歴史的に例えば学校にしても大学にしてもそういう講義型が当たり前だったので意識してなかったと思うんですけど、ことオンラインになった時には、なんかずっと聞くだけだと辛いなとか、なんか片やなんかライフセックのオンラインキャンプってなんかいろんなことやっててめちゃくちゃ子どもたち楽しいって言ってるけどあれどういうふうに作ってるのみたいなご質問をいただくことがあるんですけど、とにかく意識をしているのはウェブサービスの UI UX のその UX と同じような言葉でラーニングエクスペリエンスですと。つまり例えば60分時間があった時に60分ずっと話をするってことだとどうしてもやっぱり飽きてしまったりとか子どもたちすると。でそうした時にやっぱり最初導入から始まってもすぐ映像で引きつけたりとかあとはクイズ番組形式みたいな形でワークショップをやってみたりとかあと例えば学校で子どもたち受けてたとしても遠隔なんですけど遠隔の中でちょっと子どもたちがその教室の中で立ち動いたりするような
そのなんですかね、体感型のちょっとワークを入れた上で、解説を入れたりとか、まあ言ってしまえばオンラインの中でもいろいろその目的に応じてですね、体験ってデザインすることができると、つまりまあ一方向の、あの講義だけではないと思うんですね。だし一方向の講義の中でも、じゃあここで皆さん問題ですと、でこういうのをちょっとやってください、じゃあ5分後にもう1回再生ボタンを押してくださいねみたいなことって作れたりとかってやっぱりするので、あのそういったあの学習体験を、どうオンラインの中で作っていくかということについても、すごく、意識をしていく必要があるのかなというふうに、思っているというところですかね。サニーさん、ありがとうございます。すごい私自身もですね、このライフイズテックのこの学習意欲を駆り立てるエンターテインメントの授業についてすごい興味がありまして、やっぱりあの学校自体がですね、もう開かれた地域の学校教育という形でみんな連携してあのやることが多分一番ベストなのかなって本当に思います。サニーさん、ありがとうございました。残りすいません10分をちょっと切ったんですけれども、パネリストの皆さんからですね、ちょっと一人一人ちょっとお聞きしたいんですけれども、私たちに今何ができるのかということで、すごいちょっとその質問をちょっと投げかけたいなと思うんですけれども、やっぱりあのできることは限られてると思うんですけれども、今できることをやることが私たちの今ベストにつながるんじゃないかなって思うんですけれども、今後の日本教育に向けてですね、私たちができることは何かということで、あの参加者の皆さんにもそれをメッセージでお届けしてほしいなと思うんですけれども、まず西川さんから、参加者の皆さんに向けて何かメッセージをあのお伝えできたらなと思っております。いかがでしょうか。はい、そうですね、留学に関してはオンライン留学というものの可能性をもっと掘り、あの日本はまだあんまりこう活用しきれていないというか、あんまりマーケットとしてもあの大きくないかなと思うんですけど、例えばこういうことを勉強したいって思った時に、オンラインだとどういう学びがあるのかっていうのをコーディネーター的に語れる人ってまだ非常に少ないかなと思うんですね。多分世界中の学校がオンラインでの留学を提供していた場合、ものすごいポテンシャルだと思うんですよ。あの渡航しなくてもいいし、あのすごいあの自分のなんか実生活というか日本での生活をキープしながらあの留学ができるみたいなことで、あのベースの人口が、留学する人の人口があのもう爆発的に広がる可能性ってあるかなと思うんですね。と日本にいなきゃいけない制約がある人もできるわけなので、っていう意味ではあのこの可能性をもっと開拓してみんなで盛り上げていくっていうのはすごく重要なポイントじゃないかなと思います。まあ、とはいえあのあってリアルにあってこそできるあの留学の醍醐味っていうのは変わらずあると思うので、それはそれで行けるようになったら行くっていう、もうそっちも私はすごくあの期待しているのは、あのみんないつでも行けるって思うからあの留学そんなに魅力的に感じなかったかもしれないんですけど、あの行ける時があの限られてると思うと、これを機に行こうみたいな人が増えるから、ちょっとコロナ落ち着いたら留学する人増えるんじゃないかなっていう気もしているので、そのスムーズに留学に飛び込むためにも、あのオンラインであの世界のお友達を作ったり、まあ、語学力とか、専門的なことをこう英語で学ぶ習慣をつけたりとかっていうことにチャレンジする人をあの増やしていきたいと思っています。以上です。西川さん、ありがとうございました。次、加納留さんからですね、参加者の皆さんに私たちが今できること、まあ、何かということでメッセージをお届けできたらなと思っております。よろしくお願いいたします。はい、加納留です。ありがとうございます。私が言うのもあれですが、まずともこさんの、飛び立ての留学ですね、身体とか対人関係に障害のある学生はむしろオンラインで参加することができるので、ありがたい枠をもらったかなと、私はチャンスだなと思っています。で、私たちが今できることとしましては、まず学校の学びだけではやっぱり教育は限界があると思っています。で、皆さん先ほどのともこさんのお話の通り、いろいろ取り組みは行政でもされておりますし、現場、サラさんでも一人一人自分の考えを持ちながら働いている方がいらっしゃる。そしてあと多様な機会提供の場所を生むという形で、サヌイさんも、子どもたちや保護者の方にたくさんの機会を提供されていると思います。で、私が最近好きだなという言葉が、状況が能力を生むという言葉がありまして、まあ、教育は社会で誰かが過ごしていく中で生み出されていると思いますので、それに伴って教育を通じて社会へアクションしていく企業もありますし、あと子どもたちのアクションの仕方もどんどん変わっていくと思います。
で私はぜひ参加者に聞きたいのはどんなことを教育に期待しているのかというところを自分に投げかけてほしいし相手に投げかけてほしいと思っています。まず体調管理は優先ですけれどもあと医療従事者への感謝ももちろんですが自分の言葉であと自分に期待をしてで自分ができることを応援して表現していってほしいなと考えています。絶対したいっていう言葉を忘れなければ方法がどんどん変わったとしたとしても私はなくなることはないしできることの方が増えると思っています。皆さん体調管理を万全にして新しいことに取り組んでいきましょう。以上です。門の目さんありがとうございました。最後にサミーさんよろしくお願いいたします。はい、ちょっと手短にですがまあぜひと思っているのはまあ今教育のこの事業というか業界にですね飛び込んでく、るもう本当にベストなタイミングだと思ってます。まあ、僕が教育かこういったところ関わり始めて20年ぐらいで本当に一番今変化が大きいですし、まあ、日本で言えると多分本当明治維新以来150年ぶりぐらいにこんなに大きな変化が起きてるってタイミングだと思ってるんですね。なのでいつか教育に仕事で関わりたいと思ってる方はマジで今しかなくて今このタイミングで関わらないんだったら本当にもったいない。自分のその持ち得る力を教育とか社会に還元できてない状態だと思ってるんでもうぜひ今飛び込んできてほしいなと思います。今日登壇をさせていただいている皆さんのそういった会社のところを、調べて説明会とか応募してみるでもいいと思いますしツイッターとかでお声掛けいただくとかでも構いませんのでとにかく、この業界も今一番変化が大きいタイミングなので今飛び込んでほしいというのが、一番伝えたいことになります。ありがとうございます。では皆さんパネリストの皆さんからの貴重なお話であったりストーリーそして参加者の皆様からご質問などお聞きしたいのですが残念ながら時間に限りがありますのでこれでディスカッションを終了させていただきたいと思います。最後にですね各フィールドで、ご活躍されているパネリストの皆さんそして懸命にですね毎日コロナのウイルスの影響によって本当に不安の中日本教育に取り組む方々を含め今回のディスカッションの多くの学びやインスパイアをきっかけにですね明日の未来の教育へつなげていけたらなと思っております。皆さんの声活動は教育を変えると私は信じています。そして皆さんのサポートがあるからこそ、教育が成り立っていると思いますので皆さん諦めずに、私たちができることから取り組んでいきましょう。本当に、ご協力ご清聴本当にありがとうございました。以上です。Bravo. Thank you very, very much for that wonderful discussion. I know there's never enough time to talk about all these really wonderful topics, and we just wanted to thank all the panelists from the bottom of our heart for taking time out on Sunday morning to have these really important discussions with us. And we also want to thank all of you who have joined us for this talk. We really appreciate the interest and the wanting to see what the reality is right now and see what the challenges are, figure out what the opportunities might be and really start moving on our own individual terms and see what we can do in our own communities. So thank you again.